時頃、こちらの関東湾岸線で本来の乗用車が危険な運転をすごい。した事故がありました。首都高で爆音を響かせて走る3台の乗用車。暗がりの中回転するセクション。男が運転席から身を乗り出し、高速道路上で箱乗り状態に。追い越していく車を威圧するように接近を繰り返します。よく見ると上半身だけでなく、右足も完全に外に出て、まるで車の外に浮いているかのよう。さらに左前方の上半身でも同じコースで箱乗り運転。エンジンを吹かしながら撮影者の前をノロノロと走る車。危険な箱乗りは数十秒続けられました。箱乗り集団の危険な運転はさらに車間距離を詰めています。残る2台は2車線に分かれ、後方の車をブロック。高速道路での危険な箱乗りに煽り運転。近くを走行していたドライバーは、近寄りたくないっていう感じが一番かと思いますね。一番前の車に関してはナンバーもついてないような状態で、恐怖を感じたドライバーは助手席の知人に動画の撮影を頼みました。このように運転したことなんだけど、その後も10分余り続いたというまず一体どういった罪になるのかということです。はい、交通問題に詳しい高山弁護士によりますと、運転手から身を乗りますいわゆる箱乗りは安全運転違反に問われる可能性があり、大丈夫または100万円以下の罰金。大丈夫煽り運転や蛇行運転は妨害運転に当たる可能性があり、3年以下の懲役または50万円以下の罰金。また、ダメよ。ダメ。共同危険行為に当たる可能性があり、こちらは2年以下の懲役。エビショック。よかったなっていうぐらいの高木さん、こんなに体乗り出すってもうほとんど出てますよ。これね、本人が例えばどういうふうに運転するかわからないんですけど、転んで怪我して、命を落とすって本人が自ら招いたことですけど、これ後ろから行った人がもしこの人を引いて怪我させると罪に問われちゃうんですよね。可能性は全国不注意とか致死とかっていうことで、でもとにかく後ろの車をなんかサイレンみたいなの回してストップさせておいて、道路をだから占領状態で危険運転をやるっていう悪質さ、もしこれに囲まれたりすると、例えばカメラをつけていても全体を撮れて後ろも前もナンバープレートが残るようなものじゃないとっていう怖さも感じまして、本当ひどいですね。これ今ね、一番
伝えしたいわゆる煽り運転の他の車に迷惑がかかるっていうのは自分たちのやりたいんだなっていう周りの迷惑をちょっと考えてこういうことをしたいんだろうなっていうことなのかなと思うんですけどどうですかね玉川さんどうやって運転するんですかこれだから新たな暴走族って考えそうですねスピードを出すパターンじゃない、まあ、そう自分がこう一般道路でやりたいことをやりたいようにやってるっていうそうだから箱乗り見たことありますよ私も、昔っていうかもう何年前20年前とか30年前とか少ないですけど昔はねありましたけどねただその時の箱乗りだって助手席とか後部座席ですからね運転席で箱乗りしてたってのは僕は少なくとも見たことないし知りませんでしただからましてやその首都高じゃなくて一般道で前も言ったんですけど彼らの心理っていうのは多分その普段社会からはほぼ評価されず無視されてるような彼らが僕らもここにいるんだよっていうなんかある種のなんていうの僕らもここにいるよ見てそういうことなんだろうと解釈してたんですよ、じゃなかったら山の中でやればいいんですよそうですね街の中でやる必要ないんですよだからこれもそういう風な僕はここにいるよってやって命かけてやってる無駄なことってことで高木さんも言いますけどこれに巻き込まれたら本人が危険だと危ないんですけど巻き込まれたら本当に何なんだろうっていう感じになるぐらいで高速道路って本当に基本的に危険なところですからありえないと思いますさあでは続いてです総務省が昨日幹部ら11人に対する減給などの処分を発表しましたまた和牛ステーキや海鮮料理などの接待1回で7万円を超える接待を受けていた山田真紀子内閣広報官ですが今日国会でその接待を受けた経緯などについて説明します山田広報官がかつて国家公務員の倫理法